私たちは4人で仲がいいはずだった。やばい、うちらの推しグル風神雷神のライブ決まった。マジチケット申し込もう。みんなで行こう。風花も一緒行かない？私そのグループ全然知らないし。うちら3人が詳しいんだから教えるよ。ライブ前までに推し決めとこ。任せて。いや大丈夫。そっか、じゃあ今度4人で遊ぼうね。私以外の3人は共通の推しがいてよく盛り上がる。あれ、今日風花学校休み？熱出たから休むってさっきグルに LINE 来てた。マジ心配だね。放課後差し入れ買ってみんなでお見舞い行こうよ。行く必要ある？リサどうしたの？最近風花ノリ悪くない？しかもいちいちかまってムード出されるのめんどくさいし。そうかな。ちょっとわかるかも。いや別に今の悪口ではないんだけどさ、今日は普通に3人で遊べばよくない？まあ確かに。でもお腹すいた。購買行こう。嘘、これ仲間外れとかじゃないよね。